ガリュー放送部のリズム&ビート。はい、今日も始まりました。皆さん元気にいきましょう。はい、本日はガリュースペシャルデイということなので、はい、ガリューのことをどんどん聞いていただくような番組内容になっておりますが、はい、お願いします。はい、久々の収録ということですので、収録でございますね。あの皆さん、あの本日、うん、あのメールファックスいただいたものはですね、うん、あの来週の放送の中で、あの、はい、必ず読ませていただけたらと思いますので、うん、どしどしメールファックスお待ちしております。よろしくお願いします。ガリュー放送部のリズム&ビートは、ガリューの音楽活動や日常生活の中で感じたことを皆さんとワイワイ語り合って地域を盛り上げていこうという番組になります。なります。この番組はエコロジーをテーマに、地域社会と地球の未来に貢献する小川エコノスと福山の音楽を全国へ、スタジオ E レベルの提供でお送りいたします。私が、代表で和太鼓を打っております竹内隆です。ガリューで一番好きな曲は、はい、竜の淵オーケストラバージョンでお願いします。ナイスター、はい、お願いします。はい、そして私がドラムを担当してます河本俊介と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ガリューで一番好きな曲は、うん、はい、天地唱一唱でございます。おー、渋いでございます。渋い、結構渋い曲ですよ。ガリューで大太鼓を叩いてます竹内ひろきです。はい、ガリューで一番好きな曲は、うん、カギロイです。よろしくお願いします。あ、来た、元気ですね。元気いいんですけど、多分聞いてる人はね、カギロイって聞いたことないぞと、うん、はい、ないぞと、あの言ってる方も多いかな。大太鼓奏者、はい、竹内ひろきが、はい、来た、書き下ろした、はい、カギロイですよ。書き下ろしました。そうなんですか。はい、はい、そうなんです。はい、なかなかね、ひろきさん曲でね、はい、うん、あの皆さんの前でお見せすることはないんですが、うん、そうですね、はい、あの幻の曲っていう曲、幻の曲、幻の曲です。それなんか、はい、どうやったら聴けるんですか。うん、これがですね、音源と映像には残ってないんですよ。うん、お、はい、なので、あの生で演奏を見ていただかないといけないですが、はいはい、その上、あの僕がカギロイを打てる、はい、舞台じゃないとダメ、そうか、うん、っていうことなんで、代表と俊さんに皆さんからカギロイを見せてくださいっていうのを言っていただけたら、はい、なるほど、僕が打てる、なるほど、権利を得る、得る、なるほどね。はい、でも僕らはなかなか頑固なんですよ。一筋縄ではいかないですよ。でも頑固いる、そこ頑固いる、はい、いる。でもね、はい、何回かやったことあるんでしょ。あります、ね、もう俊さんの記憶の中でもちっちゃくなったよ、かなり。何回かやったことあるんでしょって。多分3回ぐらい聞いてますか。3回ぐらい聞いてます。もうリスナーになってるじゃないですか。そうそう、リスナーの目線でね、やっぱりちょっと話はしないといけないかな。なるほど、その幻の曲がね、うんうん、どこかで聴けることを祈って、はい、次に進みましょう。はい、はいはい、では本日はですね、ガリュースペシャルデイということなので、はいはいはい、ガリューへの質問をね、うん、あの、はい、たくさん読ませていただけたらと思うんですが、はい、早速来てますよ。はい、はい、のの様から来てます。ありがとうございます。夏だから暑い日の過ごし方、はい、乗り切る対策教えてください。おお、はい、夏で暑いですけどね。暑いです。どうですか、しゅんさん、どうですか、一番福山で暑いんじゃないですか。やはりね、うん、暑い日にエアコンかけて、早くからエアコンかけてしまうとですね、はい、うんうん、やっぱ夏バテ怖いですよね。確かにね。なので、うんうん、夏の過ごし方は、乗り切り方は、はい、うん、扇風機で過ごすっていうことです。わ、暑いですけ ど、 なるほど、ね、多分ちょっと慣れてきますよね、うん、で汗かいて、はい、でその汗がちょっとまた涼しくなってくるみたいな。なるほど。でも暑いですよ。暑いでしょうね。それは暑いと思います。はい、なんかもう逆にね、うちはあの府中市のすぐ端っこの方のね、はいはい、府中市諸家町という山の上の方なんで、うんうん、もう今朝なんかね、うん、あのもう寒さで起きました。あ、やっぱりそうですもんね。はい、だって諸家にはエアコンついてないですよね。諸家には分かんないですけど、諸家の家には。諸家と言ってはいけないですね。代表宅には、宅には、はいはい、私の家には、ね、エアコンはないです、ね、そうなんです、失礼しました、はい、私の家はそうなんですけど、はい、まあ、夜は確かにね、うん、寝るときはちょっと暑いんですが、うんうん、もう朝方になるとね、うんうん、もう窓を開けて扇風機回ってたら、はいはい、もうそりゃね、もう絶対にもう風邪ひきます。
ね、危ないです。みんな羨ましいです、はい、なので、はい、朝方になったら窓閉めて扇風機切って、うん、ちょっとあの布団かけて寝るっていうね。やっぱり布団をね、はい、かけないとやっぱり寒いですね。それでもひろきさんは、はい、宇宙の、ね、宇宙の街中ですよね、はい、真ん中の方に今、うん、盆地の盆の方ですね。住んでる盆っていうのが分からない、まあ、分かんないですけど、はい、そこは本当暑くて、うん、あのもうずっと夜中エアコンで寝るっていう。あ、そうです、はい、だって日本でもなんかすごく暑くなるんですよね。そうそう、はい、意外とね、まあ、1位とか熊谷とかなんですけど、うんうんうん、府中ね多分4位とか5位とか玉入ってるんですよ。なるほどなるほど、はい、すごい。だからね、うん、結構全国ネットのニュースとかでね、うんうんうん、あの熊谷が今年、うん、今日1位でしたみたいな、はいはいはい、よく見たら下の方にね、あの府中市って入ってる。入ってますか。、はい、でもあの1位争いはできないんです。できないんですか。なので4位5位争いはしてるんですね、はい、あんまりね、あのメジャーではないですけど、うん、でも頑張ってるんです。でもすごい、でもすごいですよ、全国見て4位5位って。そうです、すごい熱いです、はい。まあ、ただ最近ね、あの昔はねもうエアコンできるだけかけないようにって言ってたけど、うんうんうん、もう最近はね熱中症とか怖いですから、逆に ね、はい、ね、だからもう皆さん無理しないようにも、そうですそうです、ね、クーラーをかけるときはかけるという感じでね、はい、うん、無理しないようにしましょう。はい、はい、夏休み子供の頃何して過ごしてましたかって来てます。うん、もう僕はね昆虫です。昆虫ですか。はい、昆虫と昆虫、あ、昆虫、はい、山ですもんね。そうなんです。もうね、もちろんカブトムシとかもいるんですけど、うんうん、やっぱりもうね、もうアリとかでもいいです。ダンゴムシでもアリ、ダンゴムシでもいい。でもね、僕ね、はい、ちょっと憧れますわ。あとあのクワガタとか、うん、あのでっかいのとか、あ、ミヤマ、ミヤマとかね、ああいうのとかやっぱりいるでしょ。そうですね、ああいうのってやっぱり都会に行ったらなかなかないんで、確かになんかこ う, う、ね、いるんかなと思って、うん、でもうちなんかもうね、あのもうじいちゃんとかがね、うん、あのよくあの葉っぱとか腐葉土っていうんですかね、腐葉土ひっくり返したらまた湧いとるわって、あのもうカブトムシの幼虫捨ててました。ほんまですか。言い方、もう湧いとるって言われる。だから結構やっぱ取れてたんですか。そう、もうなんぼでも取れますね、未だに取れると思いますよ、うん、はい、うんうん、そうです、いいですね、はい、まだ来てます、はいはい、いろんなところに行ってるガリュウさんは、はい、これはすごいと思った場所やものなんでしょうか、うん、はい、そうですね、うん、まあ、僕はもうパッと今思いついたのが、はいはい、やっぱシンガポールのね、お、あのマリーナベイサンズっていうすごいですビルがあるんですが、これね高層ビルが3つ並んで立ってまして、うんうん、でそのビルの上をね船が乗ってるんです。ビル3つの上にね、そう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 、でその船が半分プールになってて、はい、半分バーになってるんですけど、うんうんうん、もうあれはね、もう日本人の発想ではなかなかないものじゃないですかね。素敵ですよね、うん、あれは。しゅんさん、なんかあります？僕はね、うん、ね、スカイツリーですかね。お、スカイツリー、うん、だってあの僕らツアーでよく行ってたじゃないですか、はいはい、うん、で泊まってたのが、うん、あの東京の浅草近辺だったんで、はい、まあ、スカイツリーができる、うん、ね、ずっと見てましたね、ずっと見てましたよね、はい、どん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 高くなってって、うん、うわーって思ったのを思い出しましたね。そうそうそう、今、はい、どうですか、ひろきさんは。僕ですか、うん、僕はやっぱ府中が一番いいと思います。そうですか、はい、はい、確かに。ありがとうございます。はい、はい、まだ来てますか。はい、あ、でももう先行きましょうよ、うん、はい、はい、お願いします。はい、それでは続いてのコーナー行きましょう。しゅんちゃんのおすすめ曲コーナー。はい、そういうことですね。はい、関わりましたね、はい、ついにこの曲が。2週にわたってですね、はい、お送りしております、うん、ガリュースペシャルデイということでですね、そうですね、はい、今日は、7月27日発売、はい、両 A 面シングル、はい、竜の淵オーケストラバージョンでございます。はい、ありがとうございます。めでたい、めでたい、うん、めでたいです。ありがとうございます。うん、ありがとうございます。はい、この竜の淵、オーケストラバージョン、まあ、もともとね、はい、竜の淵という曲がありまして、うんうんうん、笛と、我々ガリューでやってる曲なんですが、そうですね、まあ、それにオーケストラを加えたということで、もともと竜の淵のイメージというのはあるんですよね。そうですね。高橋さんが作曲されて、はい、どんなこう逸話とか、すいません、あれちょっとお願いします。はい、じゃあ作曲したということで、うん、ですね、この曲は、まあ、ある物語を、ね、表現してるんですが、はいはい、あの淵って言いまして、うん、まあ、湖のようなものを想像してください、うん、その淵の底にね若い竜が住んでたんですが、うん、
そう、若い龍がですね、若い力で一度天を目指すんですが、はい、力を及ばずにもう一歩のところで淵の底にね、また沈んでしまいます。うんうんうん、それから長い年月をかけて成長した龍が本当の力を手に入れて一気に天に昇っていく、うん、昇竜していくという物語なんですけど、うん、はいはいはい、これをですね、うん、表現した曲になってます。なってますね、はい、これなんかでも、うん、できた時なんか夢、うんうん、夢を見てみたいな話を一回聞いたんですがそうなんですね、その辺はどんな感じだったんですか。はい実はですね、うん、まあ、ちょっと変な話に聞こえるかもしれないんですが、はいはい、うんうん、まあ、夢の話です、うんうんうん、夢の中でですね、私がですね、なんか豪華客船で世界をこう、ね、旅してたんです、ね、素敵、はい、うん、で夜になったらなんか広いダンスホールみたいなところにステージがあって、うんうんうん、いろんなショーが見れるんですけど、うん、で ある日ね、なんかアジアっぽいような、うん、なんかすごいね、大陸的な雰囲気のあるいい曲が流れてきまして、はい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 、あーでこの曲いいな、メモしときたいな、メモしときたいなって思ってパッと目が覚めたら朝だったんですね、うん、朝ですね、まあ、夢だったんですけど、ね、うん、はい、でそれでふとね、枕元に置いてるこうティッシュの箱を見たら、うん、なんとね、この箱にメモしてたんです、僕無意識に。それがすごいですよ ね、だから夢の中で書いてたってことですね。メモっとかないといけないと思いながら書いてたって話ですね、うん、はい、そうなんですよね、これがまた素敵。その曲、その楽譜をですね、うんうんうん、作りかけだったその竜の淵っていう曲にこう取り入れて、うん、曲がまた仕上がっていったという、一気にバーッと出来上がっていった感じですよね、はい、でこれでですね、はい、でまたこの、うんうん、まあモロケの方にでもですね、はい、いろいろな伝説とか、ね、はい、ありまして、うんうんうん、まあ、そういうところからもイメージを膨らませるということでですね、そうですね、我々ね、うん、よくまあ、モロケに八幡神社があるんですけど、うんうんうん、はい、そこの山へね、はい、みんなで登ってですね、ですね、イメージを膨らましたりとか、うん、結構登りましたよね、うん、この時も登りました、登りました、本当に、うんうんうん、結構ね、この曲を作ってる時はね、本当歩いてね、うん、結構登ったっていうね、ひろきさんも行きましたよね。僕はですね、うん、途中でお腹痛くなったんで、うん、下山しました。ああ、はい、下山したんですね。そんなことね。カギロイを作ったんです。カギロイを作ったんです。はい。でね、僕ね、うん、この曲の見どころ、まあ、オーケストラもそうなんですけど、うん、まあ、まず我流でやってる時っていうのは、はい、やっぱり見どころという、まあ、オーケストラもそうですけど、うん、やっぱ両面打ち、ああ、お太鼓ね。お太鼓の光が打ってる時。そうですね。うん、もらあかんだなと思いますね。うん、はい、うんうん。あれ、ぜひね、ご覧いただけたらなと思いますね。おいおいおい、うん、はい。それでですね、ほいほい、まあ、この曲をオーケストラアレンジするというところで、うん、藤田伊作さんという方の出会いがあったんですね。はいはい、あ、うん、まあ、藤田伊作さんはですね、うん、ジブリとかの曲を作曲されてる久石譲さんと昔からね、お二人で音楽活動されてたそうで、うん、はい、で久石譲さんと藤田伊作さんで作られたアルバムもね、うん、あるということで、そうですね、はい、ずっと活動されてたのが、うん、まあ、独立されて今は音楽活動をね、うん、されておられるんですが、はい、そんな藤田伊作さん、ガリューのね、曲をね聴いていただいて気に入っていただいてね、はいはい、それで手掛けていただくことになったんですが、うん、どうですか、しゅんさん、オーケストラの、オーケストラの練習というのがですね、やっぱり、はい、うん、分からない部分が多かったので、うんうんうん、まあ、緊張していって、はい、まあ、やってて、はい、まあ、どんどん溶け込んでいったというか、うんうんうん、まあ、お互いがですね、はい、いろいろ分かってきてっていう感じが、もうできていってるなっていう感覚がすごくあって楽しかったです ね、 だんだんね、こう一体感が生まれていくという、そうですね、まあ、僕たちもね、そんな音楽大学とか出ているわけではないので、うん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 、なかなかね音楽的な知識がわからないところもあって、なんかね、じゃあ G のところからもう一回行きましょうみたいな言われたら、うんうんうん、ってなってね、そうですね、藤田さんって言って G どこですかって感じもうささっと藤田さんのところに集まってね、でそんな僕らに優しくね寄り添っていただいて、うん、はい、でそのおかげでね、うん、こういう素晴らしい曲が仕上がってきたということですね、うん、うん、そうです、はい、ぜひね、じゃあ本日はまあ時間の許す限りね、うん、聞いていただけたと思うんですが、しゅんさん、ではいつものように曲紹介をお願いします。皆様ぜひぜひチェックよろしくお願いします。7月27日発売、両 A 面シングルから龍の淵オーケストラバージョンです。
おいでよ町の有名人ビンゴ大躍進ガリュースペシャル。地域で活躍する町の有名人をご招待して、みんなでビンゴを大躍進させようというコーナーですが、はい、本日はガリュースペシャルデイということで、いつもね、音響タクの方に座ってもらってるんですが、本来はね、忍笛奏者なんですね。音響タクに座っていただいてる忍笛奏者の山田タクです。はい、どうもこんにちは、山田タクです。食い気味で入ってきた。元気かい？早い早い。元気ですか山田さん？あ、元気ですよ。あ、はい、いつもお世話になってます。お世話になっております。、はい、お勤めご苦労様ですということで、いえいえ、まずは自己紹介をお願いします。はい、福山市で笛屋さんを営んでおります、はい、山田拓と申します。はい、どうぞよろしくお願いします。はい、お願いします。え、笛屋さんなんだったっけ？笛屋さんなんですね。笛屋さんになったんですね。はい、はい、笛屋さんってどういうことですか？ですね、まあ普段ガリューの方では演奏の方をね、やらせていただいてるんですけれども、他にも演奏の指導を行ったりであるとか、笛を作って販売をしております。はい、なるほど。ということで、笛屋さんということで、ね、肩書きがついたということで、ね、そうですね。まあ、ね、どうしてこう、ガリューと一緒にやるようになったかみたいなところもね、ちょっと皆さんにも知っていただきたいなと思うんだけど、ちょっとそのあたり、半年前までは私、広島市の方で、笛を吹いていたんですけれども、はいはい、前からずっとガリューさんと一緒にやりたいなと思ってたんですね。ありがとう。っていう、そもそもが、ガリューの演奏を YouTube で見て、この楽器やってみたいって思ってですね、和太鼓と忍笛の世界に入っていったっていうのがきっかけだったんですね。なるほど。あ、そうか、初めは和太鼓だったんだっけね。そうですね。でも、同時に始めまして、笛と太鼓、同じ日に。はい。で、結局、笛の方が伸びが良かったんで、途中で太鼓は諦めまして。なるほど。なるほどね。なんか聞く話によると、はい、たくさんはベースもやっとったっていう。ああ、そうなんですね。高校の時は、バンドでベースを弾いてまして、当時はパンクバンドでエレキベースを弾いておりました。じゃあもう、こう、首をめっちゃ振ってみたいな。そうですね。調子に乗ってましたね。なるほど。今度ね、じゃあ、ガリューの舞台でもね、しっかり首を振ったのをね、ちょっとやってもらえたら。でもやっぱりね、こう話をするのもあれなんだけど、まあ忍笛奏者ならね、あ、はい、忍笛でね、今日笛持ってきましたんで、ちょっと吹いてみたいと思います。さすが。じゃあお願いします。お願いします。はいはいはい。やるね、やるとは聞いてましたが、はい、なかなかやりますね。やっぱりこのね、忍笛のこの独特のこの空気感っていうかね、いいですね、はい、世界観、こう、世界を変えてくれるね、ね、そういう力が忍笛にね、あると思いますよ。ありがとうございます。あの、息のね、なんか吸う感じの、こう、みたいなのが入ってるのすごいいいですね。ね、いいですね。いいですよ。やっぱりね、こういう生楽器には生楽器のね、はい、良さっていうのはあると思うけど、でも、そんな山田くんがね、今ガリューと一緒にやるようになって2年ぐらいですか？そうですね。ね、2年ぐらいこう一緒にやってみてどうですか？いやー、やっぱり、はい。まあバンドをやってた頃っていうのは、まあ和楽器と洋楽器が一緒になるっていうのはなかったことなんで。確かにね。もう斬新、すげえかっこいいなっていう。で、やっぱり、ただ斬新なだけじゃなくて、はい、ちゃんとその楽器楽器の特色っていうのがフルに生かされてるっていう、分かっちゃうやん、そのアレンジがすごいですよね。なんかこう言わせたみたいな、言わせたみたいな、申し訳ないね。はい、まあそれはね、皆さんの、あの判断でお任せしますが、はい、でもこう山田くんこっちに福山に移住してきたということですが、なんか今後の目標とかね、そういう夢みたいなのはあったりするんですか？はい、やっぱりですね、広島より福山の方が、まあ、人数、
人口は少ないんですけれども、うんうんうん、ですが笛を吹いてる人とか笛を吹きたいって思ってる人っていうのは、うん、そんなに少なくはないと思うんですね。なるほどね、うん、なので、うん、そこで必要なのはやっぱり笛屋さん、うんうん、なので教えてくれる人がいるとか、うんうん、手に入る場所があるっていうのがあると、うん、もっと広がるんじゃないかなと思って、なるほどね、そういう人を増やしたいと思ってます。素晴らしいことを言います、ね。いえいえ。はい。また、なんかライブ予定とかってあったりするんですかね。ライブ予定はですね、うん、おそらく8月の、うんうん、最終日曜日の方ですね、うんうん、またチャリティーイベントがあると思いますので、ね、また告知させていただきます。はい、はい。ぜひぜひ。はい、それでは、ビンゴをね、最後にビンゴ大躍進させるための一言を、お願いします。はい、やっぱり笛をね皆さんにも吹いていただきたいので、うん、皆さんに笛を興味持ってもらって、みんなで笛を吹きましょうということで、はい、お願いします、はい、吹きましょうということで、はい、皆さんぜひぜひチェックしてみてください、うん、はい、本日の有名人は忍笛屋さんの山田拓さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、それでは我流ニューシングルから天地ショーリミックスです。ガリュライブ情報です。7月24日日曜日ビンゴ国府祭り、7月29日金曜日ツタヤ府中高木店ツタヤ松永店、7月30日土曜日ツタヤ新街店ツタヤ富岡笠岡富岡店、7月31日日曜日ツタヤロックタウン周南店。観覧無料です。無料です。舞台詳細はガリューホームページに掲載しております。はい、それでは、うん、ガリュースペシャルデーということなんで、はい、はい、いきます。パッチーさんから来てます、うん、ありがとうございます。ありがとうございます。早速質問です、はい、ガリューの皆さんのパワースポットを教えてください。ちなみに私はこの間潜水島のパワースポットを訪れてきました。いいですね。いいことが訪れるといいと思ってます、うん、はい、潜水島もいいですよね。はい、いいですね。どこありますか、しゅんさん。僕はですね、うん、定期的に行ってるとこあるんですけど、うんうん、もう福山八幡宮行きますね。ああ、いいですね。うんうんうん、そうね、はい、気持ちいいですよね。うんうん、私はやっぱり、うん、もろけの八幡神社。やっぱそうなりますよね。やっぱ、地山はね、うん、自分の山と書いて、地山はやっぱりこう、パワーもらえますね。地山って言うんですね。地山って言うんですね。いや、言わないんですよ。言わないです。はい。はい、ひろきは？僕は、あれですね、やっぱステージで皆さんの笑顔。はい、これがパワースポットです。素敵なことを言いますね、はい、ことを、はい、友香鈴鹿さんから来てます、はい、うん、今週からガリュー、あ、今週からライブがたくさんで楽しみです、うん、昨日蔦屋に行ったら入ってすぐのところにガリューのポスターが飾られてて嬉しかったです。ガリューへの質問は、これがなかったら困るものって何ですか？楽器以外でお願いします、はい、これからどんどん暑くなるので野外ライブの時とか気をつけてくださいね、はい、おい、これがなかったら、もうこれしかないですね。もう僕はもう水ですね。あ、そういうことですね。もうリアルなやつ、リアルなやつ、ね、いや、もう舞台とかの時にね、はい、あ、なるほど、結構僕ね足動かしてるんですよ、太鼓セットで見えないですけど、うんうんうん、でたまにね水を蹴っちゃうことがあるんです、はい、あ、なるほど、で蹴ってコロコロコロって転がってきたら曲間でね、はい、水飲もうって思った時にもうなかった時のもう あのね、もうやばいっす、ね、やばいっす。あの時の顔は忘れられません。忘れられないっすね。私はですね、やっぱりこれがないとっていうのは、うん、やっぱ車かな。おー、そっか。それがなかったらモロケにも行けないですからね。確かにね、うん、なるほど、車必要ですね。はい、りょうきさんは？僕は皆さんの笑顔です。はい、もう大丈夫かな、このキャラ。はい、じゃあ、メール以上ですね。はい、以上、ありがとうございます。はい、
もういよいよね、うん、はい、蔦屋さんのね、あのツアーも始まりまして、まあ、本日ね、18日は、うん、あの、はい、愛媛ですね、はい、はい。愛媛県で、あの、はい、インストアライブしている状況ですが、はい。はい、まあね、あの、ポスター貼ってあって嬉しかったって言っていただいてましたが、はいはい、あの、もう僕らもね、本当に嬉しいんですよね。嬉、うん、しいですね。昔はね、うん、もう一軒一軒ね、うん、回ってたんですよ。ね。蔦屋さんとか行ったり、うんうん、あともう、いわゆる CD ショップがあったらもうすぐ入っていてね、うんうん、ちょっとお貸してくださいみたいな、ね、ことを言って、うん、まあなかなかね、まあほぼ OK してもらえないです。うん。ね。確かに。そうですよね。でもね、はい、中にはすごい親身に考えてくれてね、うん、応援してくれて、もう売れたよとか言ってくださる方もおられてね、はい、はい。もうね、せっかくもいただいたチャンスなんでね、はい、この夏は蔦屋さんツアー、ガンガンしていきたいと思います。暑いですよ。よろしくお願いします。うん、お願いします。うん、はい。それでは、次回のメールテーマは、はい、この夏挑戦したいことで、はい、お願いします。メールはアルファベットすべて小文字で、gr@fm777.co.jp、ファックスは 084-920-8765、ガリュー放送部のリズム&ビートまでお願いします。ガリュー Facebook ページでも受け付けておりますので、Facebook でガリューと検索お願いします。お願いします。はい、この夏ね、うん、ガリューも、はい、まあ、ニューシングル、はい、そうです、そしてニューアルバムということで、はい、うん、でさらにね、あの蔦屋さんでの販売をさせていただくということで、はい、ニュー、はい、DVD ですよ、あ、なんて言った、アルバムって言います、すいません、ニュー DVD でございます、はい、はいはい、ということなんですけど、うん、あの、まあ、それぞれね、実は挑戦して、したいことがね、あるわけなんです。はいはいはい、新しい楽器とかね、うんうん、新しいことに挑戦して、またこれね、お話しさせてもらえたらと思うんですけど、はい、皆さんの挑戦をぜひぜひお聞かせください。はい、お願いします、はい。ガリュー放送部のリズム&ビート。この番組は、エコロジーをテーマに、地域社会と地球の未来に貢献する小川エコノスと、福山の音楽を全国へ、スタジオ E レベルの提供でお送りいたしました。次回は来週7月25日のこの時間、月曜日の19時30分にお会いしましょう。ガリュー放送部のリズム&ビート。皆さん、お疲れ様です。